まさに新しい学習指導要領を目指しているその方向を、この特別研究指定校や一般女性校の皆様方がですね、それぞれの学校で地域や学校の実情を踏まえながらですね、一生懸命努力していただいている、そのことをこの場で発表していただくということでございますので、本会にご参集の女性校の皆様におかれましては、本日のご報告いただく成果をぜひそれぞれの学校において共有されることを通じまして、またそれぞれの地域にも広げていくことも意識していただきながら、優れた実践事例の創出につなげていかれるものと期待しております。今回の実践報告は新学習指導要領を意識したものがたくさんありました。その中でも主体的対話的で学び深みに関する研究課題を設定した実践が全部で5つありました。ライブ授業全体を通しての成果として、児童の 学習参画意欲の向上が挙げられます。どうにかして伝えようと意識が高まったことにより、児童なりの工夫や努力をする姿が見られました。これはライブ授業を始めたばかりの7月と会を重ねてきた10月との児童の意見の変化をグラフにしたものです。それではお願いいたします。この黒板を子どもに渡したことによって、探究的な学習のプロセスの中で児童のより主体的な姿が見られました。実際に児童に取ったアンケートですけれども、自分で課題や目標を持ち学習に取り組むことができているが1学期は 91.3% から3学期は 94.2%、 感想についてですが、自分たちで疑問に思ったことを調べていくことが楽しい。で、来年度はさらに、主体的対話的で深い学びをキーワードにした応募女性が増えてくるのではないかなというふうに思われておりますので、そのあたりについての考え方、注意点、それと具体的事例なんかを交えてお話をいただけたらというふうに思っております。よく文部科学省でこういうふうな、図示がされるわけなんですが、3つ推薦理由を挙げたいと思うんですが、1つは問題解決に子どもが追い込まれること、この追い込まれるっていう感覚がすごく大事、学習場面で大事かなというふうに思うんですね。そして2つ目は説明する羽目になるということです。思わず説明しなくてはいけない。それから3つ目が ICT の話でいうと、児童生徒が ICT に馴染んでるということです。生徒が主体的になると学習ももちろん深まってきますけども、日常生活も校長先生は変わってくるという、主体的っていうのは誰も見てないところで自ら判断する、そのいろんな力が身につくということが特に出身期である高校の時には高いかなということを思いました。市内の共有システム の運用の方なんですが、今現在笹山市教育委員会を中心にシステムを構築がほぼできています。早ければ2学期から運用開始の予定になっています。この授業時間の有効活用が図れることが示唆されたと、その時間によって発展的な課題まで取り組むことができました。これが子どもたちの主体的な学びに一つ結びつけられたのかなというふうに考えております。いろんな立場の人とのコミュニケーションをどうするかというときに、相手の立場をどれだけ相手の立場に立って情報発信できるかということが最大の課題だと思います。これが道徳化と今後の英語教育共感になります。これの本質的なものはここにあるんだろうと思います。